今回、シーズン7では韓国に行きましたね。で韓国に行ってそのソウル編を、ソウル出張編っていうのをやったんですけど、せっかくだから韓国っぽい曲をやろうって思うんだけど、韓国っぽい曲っていうのは分かんないですね。でいろいろ考えたんだけど、韓流ドラマしか思いつかないっていうそういうあれになりまして、それで福村さんは韓流ドラマをイメージした雨のソウル駅っていう曲を作ったんですよ。僕が作ったんですが、アレンジキーボードのシャケさんがとても韓流なアレンジサウンドにしてくれました。特にイントロがこのプログラムでかかっていいんだろうかっていう、無理やりかかっててよかったですね。せやかかってたね。じゃあ雨のソウル駅聴いてください。よっぽど刷り込まれた何かがあるんだろうね。